わけで時刻は20時なりかけてございます。本日の前説を担当させていただきますあちゃこと厚地彩香です。よろしくお願いいたします。はい、というわけでゴールデンウィーク明けましたが、皆様いかがお過ごしですか？今日はそんな話も皆さんとできたらいいなと思っているので、ぜひいろいろ教えてください。今外は雨が降っていますが、ここで突然ですが、私が雨の日によく聴く曲を皆様になんとなくお教えしようと思います。雨の日に、マキシマムザホルモンの絶望ビリーを聴くととてもテンションが上がって、雨の日なんかお構いなしでテンション上がるので、ぜひ聴いてみてください。というわけで本編よろしくお願いします。また後でね。こんばんは。こんばんは。聞こかご、聞こかご。ああ、今日ちょっと音外した気がする。大丈夫ですか？ああ、起立。気をつけレイ。皆さんどうもこんばんは。やっほー、メガネ続けよ。メガネ続けます。よいしょっと。はい、こんばんは。はい、こんばんは。こんばんは。こんばんは。はい、着席。はい、はい。よいしょうるさい。あー、花ちゃんいないから不調だなって言われちゃった。くそー。そう。なんでなんで。ごだないもん、こんばんは。あら、はいはい。あ、ありがとう、醤油ラーメンさん。マジか。あ、よろしくお伝えくだぜだぜ、うん。ありがとうございます。こんばんは。トラガーさんもこんばんは。え、皆さんこんばんは。誰が30代じゃん。拾っちゃうんです。誰が30代じゃん。拾っちゃうんですね。迷ったのに。誰が30代じゃん。迷ったのに。もうね、そう、あのね。なんか可愛いのが。そう、なんかすごい、なんか、ちゃんとみんなが、なんか割と突っ込んでくれて嬉しい。ちょっとなんか、そう。うん、あのね、家にあったのこれ。可愛いもの。あれだよ、もうあれだよ、あのもう一人グレイテストショーマンみたいな感じ。え、でもこれめっちゃ可愛い。一人グレイテストショーマンだから今。違う、これ可愛い。まあね、全部可愛い。ということで、みんながそろそろその花を下ろせやって言われるまでつけていこうと思います。ということでね、本日もねやりますよ、エルフィンの美声女ホームルーム。本日も詰めますわ、エルフィンのみゆみゆこと辻みゆちゃんと、そしてエルフィン候補生のあちゃこと辻彩香と、はい、エルフィン候補生のぐまいことぐらまいこです。よろしくお願いします。待って、にわかさんずっとつけておけてどういうこと？いや、かわいい。マジで私今日これ一日ばり、マジでこれずっとつけたまんま。頭につける用なんですか？飾る用とかではなく、うん、頭にのっける用。バリバリこれ頭にのっける用のやつなんだけれども、いい、まあ、結構そういうねファンシーのお店で買ったんですけれども。なるほどなるほど、はい、素敵。何年前のやつだっていうね。誰がローマの人だ。誰がローマの人だ。もうお風呂は作らないよということでございまして、ね、今日もやっていきましょう。こちらですね、エルフィンのアバターなんかも出てるんですけれども、使ってくださってる皆様ありがとうございます。こちらのアバターのゲットの仕方は、番組配信中にギフト、コメントくれた方にプレゼントしてます。くださった方には自動的にアバターフォルダに追加されるので、もうじゃんじゃんギフトとかコメントください。よろしくお願いします。初めての方もぜひぜひお願いします。そしてですね、ショールームはですね、アバターショップという有料コンテンツがございまして、こちらはですね、人気なキャラクターがね、もうあれもこれもそれもっていう感じで出てますので、ぜひぜひチェックよろしくお願いいたします。お願いします。はーい。で、嘘をつくときつくなるでしょ。誰が悟空のあれちゃうわ。牛ならへんわ。いろいろならないか。なりませんから、もう。まったく。もう、誰ですか、そういうこと言う人は。平たい顔族はね、実際そうだから何も言えないけれども。テルマエロマエ のネタですね。あ、そうなんですね。あのローマ人のその人が来た時に日本人見て平たい顔族って言ったなんてそれなことでも高いですね。そうやってございます。では、ね、今日の、ね、ショールームの説明誰かと言いますと、じゃんじゃん、あちゃでーす。何が来るかな、はい、ショールームの説明とは何ぞやと言いますと、うん、まあコメントくださってる皆様からお題をいただきます。でそのお題に合わせて今日の担当のアチャがこう、ね、キャラクターを作ってショールームの説明をしてくれます。
有機物無機物何でもござれのお題で結構でございます、どんどん皆さんください、よろしくお願いします。お手柔らかに。あ、今日私がいるからね、みんないいよ、好きなの書いてって。なんで今度私なのに。柔らかに、全然どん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 お願いし、当てる前の前、面白いよね、ひかっぱさん。いや、すごい面白いんですよ。あ、本当ですか。うん、ぜひぜひ見てみてください。超面白いです、あのね、阿部寛さんがね、いい感じ、かっこいい、ぴったり。そうなんです。他には何があるか、ね、散歩中に土砂降りの人、つらいね。面白い、面白い。お風呂とかどうしたらいいんじゃ。あちゃーなあちゃみたい。何回か来るね、あちゃの時、あちゃーなあちゃ、あちゃーなあちゃ。雨にも負けず鯉のぼり、どういうこちゃ。どういうこと、どういうこと、どういうこちゃ。えのりひょっとこ、他には、はあはあはあ、5月病、そうか、うん、5月ですもんね。まあね、そうなんですけどもね、明るくいこうぜ、お茶、うん、お茶。なんだそれは。ブルースリーさん、楽屋のあたし、はい、私に乗り移られたフラワー、ややこしい。ややこちい。やっぱりは人気だな、うん、本当ですね、ね、人気ですね。そうね、アパートの管理人、貪欲なアナゴさん、冷やし中華風に喋って、マキシマームザアチャ、タツノオトシゴ、ひょっこらない。ひょっこらない。それはもういっそどういうこと。シャンさんからはまた私やってくれと。あとはにわかさんからはシャンシャインアチャ、春キャベツ、デスボイス系、海イグアナ、いろいろ来てますね。海イグアナって知らない。ん、海イグアナ私も初めて聞いたな。初めて聞きます。存在してる、ね、ウミガメ的な感じでイグアナもいるのかな。他にはいとか、スカイツリー、撮影待機中の私、頭に花が生えてる人、私か。私か。まあ、アナゴさん割と多いですね。なんでなんで、イクラちゃん面白かった。大学生になったイクラちゃんが面白くて。違う違う違う。はい。